んなはずでは。湧き上がるようだ。こんなはずでは。ヒルザック王とボルコフの敵、思い通りにはさせない。はあ、
残れ。霊気の集い。魔力の高まりを感じます。また剣の腕が上がったわ。バカだ。リゴスはこの奥だな。リゴス、ラングリッサーは返してもらうぞ。ほう、バルディアのガキか。お前は自分が何をしたのか分かっているのか。ざれ言。力こそ正義だ。力ある者が世界を支配するのだ。そのような考えが邪悪を蘇らせ、世界を破滅へ導くのだ。うるさいやつだ。貴様たちさえ倒せば世界は我が物となるのだ。邪魔はさせないわ。やるわね。やられるわけにはいかぬ。
の傷を癒やしたまえ。